しゃみのスピードは時速何キロメートル？ ① 時速 30km。 原付バイクの速度ぐらい。② 時速 160km。 大谷選手の球速ぐらい。メジャー級のくしゃみだね。③時速 1000km。 飛行機の速度ぐらいだよ。ビューン。正解は②の時速 160km。 くしゃみをした時の速度は160キロから300キロなんだって。300キロって言うと新幹線ぐらいの速度だよ。くしゃみをするときは手で押さえようね。みんなはわかったかな？